今回は、2025冬、女子アニメ参戦、をお届けします。女子アニメって何？私が勝手に決めた定義なんだけど、女の子が主人公、恋愛要素がない、スポーツや趣味に打ち込む姿を描く。この条件を満たす作品をこう定義してみたよ。なるほど、スポコンものや部活ものの女子版ってことか。少し前の作品なら、臨界、とか、ななれはななれ、あたりが入るのかな。ガルクラ、ヨルクラ、あたりは？それらの作品は群像劇的な要素があるので除外。まあ、私が勝手にざっくりと決めたジャンルなので細かいことは気にしないでみてね。で、今期の女子アニメといえばこの3作。メダリスト、空色ユーティリティ、花は咲く、修羅のごとく、の3作だね。メダリストはともかく他の2作はほぼ空気アニメ状態になってない？じゃあ実際にグラフで見てみよう。指標としたのは、おなじみ X のリアルタイム検索と Google トレンドのグラフだよ。まずはリアルタイム検索のグラフ比較から、直近1ヶ月の X のポスト数を単純に比較したものだ。メダリストの数字がすごすぎてめまいがするわ。17万3000件って、ちょっと異次元だよね。でもこれって、アニメのタイトル以外の、メダリストの誰々さんが、みたいなポストも含まれての数字なんじゃないの？そう思ってざっと数えてみたんだけど、作品名の、メダリスト、100件に対し、一般名詞の、メダリスト、は6件しかなかった。6% くらいしかないのか。じゃあ17万件中、16万件は作品に関するポストってことね。どちらにしても異次元の数字だね。花修羅、と、空色、では、空色、の方がポスト数が多いのね。花修羅、はいろんなワードで検索してみたんだけど、結局正式タイトルが最も検索数が多いという結果になった。それでも1ヶ月に5000件って、ちょっと少なすぎるね。続いては Google トレンドのグラフ。2024年11月から2025年2月20日までの Google 検索数を示したものだ。3作の人気度を比較したグラフがこちら。こちらも X 同様、メダリストの人気が群を抜いてるね。メダリストは放送直後よりもむしろ第4話放送後の方が話題になってるんだよね。第4話といえば名後輩が始まった回ね。やっぱり圧巻のスケート演技に魅了された人が多かったってことなんじゃない？しのごの言わずにとにかく映像を見ろ。という制作スタッフの熱意が伝わってきたね。で、花修羅、空色のグラフだけを比較したものがこちら。こっちも、空色の方が、花修羅より話題になってたんだね。おい、トンボの影響で、ゴルフアニメという時点で気になった人が多かったんじゃないかな。でも、花修羅だって、武田綾の原作、スタジオバインド制作、という話題性があったよ。それらの話題性をことごとく内容でねじ伏せたのが、メダリスト、という結果かな。タイトルは伊達じゃないわね。というわけで、この3作に対するネットの反応をお届けするよ。それでは本編をどうぞ。メダリストが良すぎて他作品の評価が揺らぐ。メダリスト評価高かったけど疑ってて食わず嫌いしてた。今は過去の自分を殴りたい。やたら評価の高い、メダリスト一気に6話まで見ましたが、これは神アニメだわ。フィギュアスケートの内側を深掘りしつつ目標に向かっていく姿が胸熱だわ。メダリストは漫画だけ読めばいいでしょと思っていたがアニメ後はちょっとレベチだった。過小評価していたと素直に謝りたい。それぞれのスケートにかける思いが本当に熱いし、熱いからこその葛藤が心に響きます。捨て替えないな。演技と花田先生はもちろんだが、山本康隆監督ももっと評価されていいと思う。演技ってカンコレ作ってたとこ？こんなクオリティが出せるスタジオだったのか。あんなひどい作品を作ってしまったのは原因は他にあるのだな。というか演技何があったんですか？君ゼロ無理すぎて途中で切ったのに。演技、メダリスト放送前になんか言ってたやつ全員、してという気概を感じる。ありがとう演技。原作では観客の反応や解説やジャッジの評価と合わせて表現してたひかりちゃんの凄さをそういう情報をほとんど切って、ほぼ演技だけを滑走時間2分30秒でフルでやったとこ。モデルとモーションに絶対の信頼と自信ないとできん勝負や。とんでもフィグア、ありえない技出したりとか、じゃなくてリアルな高難度演技を描いてるのが実際の選手が見ても面白いとか共感してもらえたりするんだろうなと思う。結果は、才能プラス正しい努力、と言われるけれど、それを決定づけるのは、情熱という掛け算、ということを学びました。空色ユーティリティ緩くて好き。空色ユーティリティ、徹底して薄味なの本当にすごい。空色ユーティリティみたいなアニメは好きだな。無理なく楽しみたいけどちょっと背伸びもしたい気持ちをマイペースに実行してるのがいい。青と緑。というか全体の色使いが本当に好き。見てて気持ちがいい。風でなびく髪の動きも好き。見てるとめちゃくちゃ外に出たくなるんだ。よ。伝われ。ニコ動で再生数伸びないのが不思議でならない。めっちゃ感覚派アニメだから、この感覚に乗れるか乗れないかで楽しめるかどうかが二分されてしまう作りになってる気はする。キャラデザがやたらいいってとこ以外特筆するところがないな。シャワーや風呂のサービスシーンだけ押さえておけばいいやって感じになりつつある。作画の弱さは、いかんともしがたい。強さじゃなくて、おしゃれさや楽しさを表現したいのに、作画が弱いとどうにもならん。
半分まで見といて今更と思われそうだけどゴルフに全く興味を持てず視聴モチベを維持できなそうなのでリタイアさせてもらおうと思います。7話まで見てるけど、いつまで経ってもギターが弾けないゆえが主役やってる放課後ティータイムみたいになってきてしんどい。やっぱり日常にも最低限の奇跡が必要なんだなって。いまいち乗れない感じがあるのなんでだろうと思ってたけど、ヨースターピクチャーズの制作陣の中にあるオタク文化観とこんなアニメを見るオタクの好きなものが食い違っているのでは。初心者がしがらみなく楽しくゴルフで遊んでいる感じとか、表現したいものはよくわかるし非常に好感があるんだけど、それはそれとして全然面白くないという気持ちになる。色々なものが露骨すぎて生理的に無理。ノリが合わないし競技に対する舐めを感じる。ポンの道に抱いた嫌悪感に近い。面白いかって言われると怪しいけど、ゴルフ楽しんでる空気感は好きだし、エンディングがすごくいい。話らいいな。ちょっと静かすぎるというか地味な感じは否めないけど、でも面白い。花は咲く修羅のごとく、雰囲気とか描写とか引き込まれる感じあって良き。シナリオ武田綾乃さんなのもあって完全に UFO 意識してる。あの雰囲気好きな人は見たら幸せになれそう。春山花、CV 藤寺みのり、が追う背中が西園寺修羅、CV 日笠陽子。って構図がもうアニメを見ているというか、声優さんのドキュメンタリーを見ているみたいです。声優さんの普段の演技がすでに高レベルなので、朗読シーンと差を感じ取れないために説得力が薄れるというバグが起きてる気がする。UFO 好きだけど花修羅は思ったより刺さらなかった。UFO 味を期待してると、ところどころ食い合わせが悪くなるな。同じ優柔不断な主人公でも、花は自我の強さがおかしな方向へ出るし、領域展開する演出が逆に朗読の足を引っ張ってる。アクセントとか放送部らしい部分はとても興味深いのだけど、うじうじ花がなんでアンにだけはあんな積極的なのかも、あんなきつい物言いすること仲良くなりたいのかもわからない。ものすごくつまらないのにものすごく上から言ってきていて、見るのが辛い。これラジオドラマでいいよね。ベテラン俳優さん使って。朗読をテーマにした作品なのに、肝心の朗読シーンでガツガツに映像演出入れちゃってるのでしらける。あれではむしろ、音声や芝居なんかに臨場感なんてあるわけないでしょ。というメッセージにしかならず、本末転倒。話は面白いんだけど演出がな。せっかくアニメで声優さんを起用してるのならじっくり朗読や声そのものを聞かせる演出でいいと思うのだけど。キャラの見せ方、朗読と演出、少なめの劇版、どれも裏目ってる気がする。全然物語に入っていけない。主人公に魅力を感じない。優柔不断すぎて、イライラする。メダリストのいのりちゃんみたいに信念がはっきりしない。あと、領域展開の演出が安直。主人公が無限に領域展開してる部分がもったいないのでとりあえずこれをやめてほしい。朗読に BGM と領域展開はいらない。花修羅の領域展開なし差分作りませんか？この3作に共通する X 民の意見として、そもそも題材としている競技に興味が持てない、という意見がそこそこ多かったんだけど、フィギュアスケート、ゴルフ、朗読、放送部にそもそも興味がない、という人たちね。それでも面白くて引き込まれる。フィギュアのルール知らないけど見ちゃう、という意見が多かったのが、メダリスト、で。それ以外の2作は、そこまでの熱量を作品から感じない、という感想が多かった。そこが、メダリスト、との違いというわけね。私はたまたま元フィギュアオタクだから、メダリスト、は非常に面白く見てるし、残りの2作は切っちゃった。でも、多分フィギュアに全然詳しくなくても同じ結果になったと思うんだよね。見てる側に伝わってくる作り手の熱量がそもそも違うんだよね。空色はゆるさを求める勢が見る作品だから別にあそこまでの熱量はなくてもいいと思うんだけど、それでも最低限のストーリー性や主人公のやる気は欲しかった。主人公が謎にちやほやされるか否かという違いもある気がするわ。水色も、花修羅もやる気がない主人公を強引に導いてくれるそれはおせっか。親切な先輩がいるもんね。ミミズをアイロにしてまで自分の力だけでスケートリンクに通ったいのりちゃんのガッツとは真逆だよね。泥臭さがないのよ。そう、表面上はキラキラチヤホヤでもいいんだけど、最低限のガッツ、やる気くらいは見せてほしいんだよ。そこが多くの人の心をつかめなかった最大の原因じゃないかな。花修羅は、例の朗読の時の演出がすっかり、領域展開、呼ばわりされてるのが笑ったわ。あれは本当に大失敗だったと思うね。なんでシンプルに声優さんの演技だけで見せなかったのかと思うよ。あれいらない、って意見が圧倒的だったもんね。領域展開なし差分を作ってほしいって意見、よくわかるわ。私もシンプルに朗読だけしてくれれば多分まだ見てたよ。放送部の大会にはとても興味があったから、第1話から作り直してほしいくらい。結局、ド新人を主人公に採用しておきながらその実力を制作サイドが信用できず、絵面の地味さをごまかそうとして過剰な演出に頼ってしまった、という皮肉な結果だったね。まだ見てる人は、あれでいいんだよ、って思ってるだろうけど、否定派の方が圧倒的に多い事実は受け入れるべきね。まあ、とはいえここまでニッチな題材をテーマにした作品が揃った中で見事、派遣と言っても過言ではないヒット作になった。メダリストの快挙をここは素直に称えるべきかな。花田十喜脚本作品にまた名作が生まれたね。
今回の動画はいかがでしたか？コメントでご意見を寄せください。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。